かぼちゃを植えていこうと思っています。このロータリーマルチャーです。いよいよ植え付けが始まります。やってられるか。これは革命的産業革命です。あっという間に終わりますね。皆さんこんにちは、さおりです。これからかぼちゃ畑の成長をしていきます。今日は5月の16なんですけど、今ねハウスで、かぼちゃの苗を育てているので、それを植えるための、畑作りをして、数日後には徐々にかぼちゃを植えていこうと思っています。ということで、まずはパワーハラをかけていきます。かぼちゃは全部で作付け面積が3ヘクタールあるんですけど、畑自体は3枚、一応3枚に分かれています。で、ここはですね、あまり石がないような畑なので、ストーンピッカーはかけずに、パワーハローから始めています。で、かぼちゃの場合は、成長して終わりではなくて、先に畑に肥料をまいて、それからマルチを張って、そして植え付けっていう形になります。去年は直接畑に種をまいたりもしたんですが、今年は全部一色で、4月末頃からハウスの中で苗作りをしていました。今年は3ヘクタール植えることになりまして、なのでハウスで育てている苗も結構な量があるんですけど、3ヘクタールあるので、こう一気にね植えて一気に育って収穫するっていうことがかなり難しいかなと思われるので、何回かに分けてちょっとずつ時期をずらして植えていこうと思っています。はい、ということでこれから畝切りをします。手前の茶色いのは竜宮城と言います。竜宮城はめちゃくちゃ臭いやつです。去年絹さやに使ってたんですけど、余市に行かないと買えない肥料で、余市が結構ここから遠いんですけど、そこまで買いに行ってます。で、4畝植えれるんですけど、4畝右側、一番右は開けています。これについては後で説明しようと思います。今回は苗を植えていくので、その前に畑に肥料を入れる作業になります。1枚目の畑完成しました。こんな感じで。で、ここの畑には、左側が栗大将、右側が栗将軍になっているので、ここちょっとだけスペース空けてます。ここは植えない部分ってことですね。なんでこっちが栗将軍を植える場所になっていて、同じように4畝ずつ、はい、こんな感じで完成しています。ちなみにあっちまで全部ではなく、あっちは小豆になるので、その D 型のラインですね、 D 型のラインまで手前側、こっちがかぼちゃです。今日はマルチ張りをしています。この前畝切りをして、そこから雨が降って2日間
開いたんですけど、いい感じに畝切りをした後に水分入ったので、それを閉じ込める感じでマルチをしていきます。はい、今回使うのはこのロータリーマルチャーです。雪庇ロータリーマルチャーか。これはですね、鍛冶職人の師匠さんが隣町に住んでるんですけど、その師匠さんがね作ったものになります。自作です。なのでもともとは別物分かれてるんですけど、くっつけてあります。はい、こんな感じで、ここが肥料を入れるところですね。今は入ってないんですけど、こう肥料をまきながら、これがロータリーです。ロータリーになっていて、整地しながら、そしてこれがマルチャー、マルチを張れるという感じになっています。なんて便利なんでしょう。はい、そしてここにあるのがマルチなんですけど、これもともとは2畝の135センチのもので、それをね半分にカットしてあります。はい、こんな感じで全部ね半分にカットしてあります。これなんでカットしてるかっていうと、もともと1畝95センチくらいのものが売ってはいるんですけど、割とね135センチのものと値段も変わらなくて、かぼちゃの場合65センチくらいあれば足りるので、だったら半分にカットした方が経費が安く済むので、半分にカットしてあります。前回撒いた肥料をロータリーで混ぜながら一畝のマルチを引いていきます。畝切りの時3畝分だけ肥料を入れていたのは、マルチを張る畝と左右の畝1本ずつあれば足りるので入れていませんでした。マルチを張ることで乾燥を防いで土の温度も安定するので作物が育ちやすくなります。あと雑草対策にもなります。おはようございます。いよいよ植え付けが始まります。といってもね、昨日から実はやっていたんですけど、今日も続けてやっていこうと思います。はい、こんな感じで苗を育てています。これ全部かぼちゃの苗なんですけど、ちょっと昨日から植え付けてたんで少しねなくなってはいます。このポリポットが 0.4 ヘクタールありまして、これは全部栗大将という品種になります。栗大将は収穫が結構早めの時期からできるので、このポリポットに入れてね、できるだけ大きく育てて、できるだけ早く畑に植えて、できるだけ早く収穫しようという予定です。そして残りの 2.6 ヘクタール分はこちらですね。品種は栗将軍です。去年は栗将軍1本でやっていました。結構人気でしたね。残りの 2.6 ヘクタール分に関しては、ポリポットではなくこのペーパーポットというものでねやっています。はい、全部割るとこういう感じなんですけど、最初はこんな感じ。かぼちゃの苗の植え付け動画でも詳しくペーパーポットの作り方とかやってるので、もし気になった方は見てみてください。ちなみにこの1トレイ、これ1個で91株あります。横から見るとこんな感じ。左に行けば行くほど植え付けるのが遅いものなので、まだちょっと芽が出始めたかなくらいの感じになってます。そしたらこの軽トラに
苗を乗せて畑に移動していきます。はい、ということで畑に到着しました。それじゃあね、早速植えていきます。まずこのマルチは穴が開いていないので、このホーラーで穴を開ける必要があります。こんくらいかな。結構穴を開けるだけでも時間がかかります。これが苗。これをこの向きで植えていく。とりあえず3つ。はい。で、あとはさっきホーラーで穴を開けた時の土をかぶせて、手で植え付けを始めて30分くらい経ちました。こんな感じ。だいたい70メートルくらいかな。はい、ちなみにまだこれだけあります。長。ここ1列でだいたい1時間半くらいかかりそうです。しかもこれ残り37本もあるんですよ。そんなのやってられるか！ということで文明の利器を使っていきます。これは革命的産業革命です。はい、ということで今回かぼちゃを植え付けする機械になります。この機械もですね、鍛冶職人のお師匠さんにね譲っていただきました。これが何かというと、あれ、名前どっかに書いてない。あった。サークル鉄工の MCT1 という機械になります。こんな感じで、すごいこの収納棚、苗をねたくさん載せれるようになっているんですけど、ここが植え付ける部分ですね。今回かぼちゃに使うんですけど、これかぼちゃじゃなくても苗であれば使えます。キャベツとかね、この中にスッとね入れて、こんな形をしているんですよ。で、ここ土がついてるんですけど、地面にこれがブスッと刺さって開きます。こういう感じで開いて、上から苗が落ちるという感じのものですね。はい、ということで今回ねこちらを譲っていただいて、もう神様です。ありがとうございます。本当に。早速畑に持って行って苗を乗せて植えていこうと思います。畑に到着したら苗を乗せていきます。鍛冶職人にトラクターに乗ってもらって、私は植え付けていきます。これがポリポットの苗。昨日水を打ったのでいい感じになってます。こんな感じ。これを入れていく。
おい。かぼちゃってどんどんつるが伸びていくんですよ。で、この2枚が子葉で本葉なんですけど、この本葉がだんだん伸びて、こうつるが伸びてかぼちゃが上さっていくんですね。なのでマルチがまっすぐなってるのに対して子葉がマルチと同じ向き、本葉がマルチから外に出るような感じに、こういうこの向きで植えていくと、うまい具合につるがマルチの外に伸びてくれるはず。すごい。もう植え付けてだいたいどのくらいだろう。3週間くらい経ってるのかなと思いますけど、さすがポリポットですね。根がすごいしっかりしています。もともとはこれマルチは穴なしのものを使っていて、機械でねまず穴を開けて苗をそこに植え付けているという感じになってます。はい、さっきお話しした通り、子葉がマルチと同じ向きになっていて、本葉が、外側に伸びるような感じ。こうだ。はい。向こう側にマルチあるんですけど、ここのマルチの幅なんでこんなに広いかっていうと、つるが伸びるからですね。どうしてもマルチの幅が狭いと、つるがね、隣のマルチ通り越してまたさらに隣に行っちゃったりとか、ややこしいことになってしまうので、そうならないようにしっかりこうつるが伸びて、そこから根を張って地面からね水分を吸えるような感じで植え付けております。このトレイからポットを出すのが最初めっちゃ苦戦してたんですけど、こうねうまくスッと取れるようになりました。どのくらい地面深くまで刺すとか、ポットを入れる時の口の開き具合とか、少し調整に時間がかかったんですが、調整がうまくいくと綺麗に植えられていきます。ということで、この畑はあとこの1本でおしまいです。で、さっきはポリポットだったんですけど、今はこんな感じでペーパーポットでやってます。よいしょ。ポリポットはいちいちポットから出さなきゃいけなかったんですけど、ペーパーポットはこの紙は自然に返ってくれるので、もう剥がしてそのまま入れるだけです。で、ポリポットだったら結構この機械にスポッと入って安定して植わさってくれたんですけど、ペーパーポットはちっちゃいので結構安定しないんですよね。入れる時もしっかり奥まで入れてあげないと斜めったりとかしちゃうので、あんまりこう早く植えようっていうよりは慎重にちゃんとまっすぐ植わさってくれるようにっていうのを気をつけながらやってます。なのでポリポットの方が植える時はちょっとポットを外す分大変ではあるんだけど、安定して植わさってはくれたかなっていう感じです。移植機は2人で乗ることができます。この畑は片道 230km くらいなんですが、2人で乗ると約20分で終わります。そう考えると手で植える時の5、6倍は早そうです。去年はかぼちゃ畑7ヘクタール手植えで数日かかっていたものがあっという間に終わるようになりました。ということで
終わりました。ここは約1ヘクタールちょいなんですけど、だいたいかぼちゃの作付け面積3ヘクタールの3分の1が終わりました。本当に楽でめっちゃ楽であっという間に終わりますね。今植え付けてきたところはこんな感じで、そうこんな感じでね、たまに斜めってる子がいるのでちょっと直してあげて、地面ついてれば猫が活着してくれるので問題ないので、こんな感じで少し直さなければいけないところはあるんですけど、まあそれでもね、穴も開けてくれるし、苗も自動で落としてくれるし、それを加味するとすごく楽です。ちゃんと入れれば基本的には苗が立ってるかなっていう感じなんですけど、こんな感じでね、マルチがかかっちゃうと日光が光が入らないので出してあげなきゃいけなくって、ちょっと今回この潮が2枚出てる段階で植えたんですけど、これ本葉出てからの方が良かったかなっていう感じもしますね。本葉出てればもうちょっとマルチかからないんじゃないかなっていう気はします。ということで、あと2ヘクタールあるんですけど、それはね、またもうちょっと苗が大きくなってから植えようと思います。めっちゃ風強いな。なので今回はここで終わりになります。最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。